最悪だ。最低だ。我らのせいだ。そもそも頼んでもないのに呼ぶのやめて。最初からいなければ楽だったのに。それなのに我らのせいだ。一方症の一つもろくにない私たちの反撃の日々だ。愛の正解も知らないけど、今が楽しければそれでいいよね。この街の初期面に繋がりはいないけど、夜な夜な見たニュースの動画で知ったよ。ここじゃ私みたいな不幸な子たちが過ごしてるんだって。投げなしの小遣いで制服揃えて、手頃な刃に薬も大量にランドセルに入れたらさあ出発だ。憧ればこじらせてしまえば、しまうほどこの瓶を蝕んでくの。今日も稼がなきゃ私を買い取ったから、もっと来てよ。ミスにでもあなたは、あなたは目を合わせてはくれないのね。本当はもう全部知ってるよ。だってほら傷の数はずっと増えてんだよ。今日も明日も刻むだけね。体も心もスタスタの私でも生きてるのだから、誰でもいい、嘘でもいいから止めて。最後の逃げ場だからさ、夢でも構わないから手繋いでいようよ。愛の正体も知らないけど、今が楽しければそれでいいよね。だってほら余命だってずっと減り続けて、私の価値今どれくらい、いつまでこの街で生きていくことができるのかな。時の流れがおかしくてもあなたもいないで、最後の逃げ場だからさ、これ以上落ちてしまえばこの指が祝いかな。最悪だ、最低だ、我らのせいだ。死ぬまで許すことない、今呼ぶのもやめて。最初から選べれば楽だったのに。それなのにお前らのせいだ。一方症の一つもろくにない私たちの反撃の日々だ。だったのに人の活性ごまかしたって、なることないこの心が触れた記憶すらない愛を求め、今叫び出して、この街の中でも幸せにまでのせか。そこの世界は怖くて、ここしか許されなくて、もう一歩は下がりだ。そうやって一生行き詰まりながら生きて、ああ絶望だって失望だってどうに伝ってるよ。羽のないこんな体には地獄がお似合いだって。誰かの笑い声で耳が痛くて、せいぜい今楽しんでね。将来この国ごと終わるから、荒れるだけ今荒れて、近い未来でほら滅びましょう。